こんにちは、ハワイトーコナです。今日はですね、こちら人気のサブディビジョン、プアラニエステイツというところに来てございます。こちらの戸建てのご紹介です。このエリアはね、コナの中心からも近くて比較的築浅で、このように歩道もずっとあって、ファミリーフレンドリーなんですよね。こちらの戸建てをご紹介いたします。はい、あちらが今玄関を入ってきたところでございます。今日めっちゃいい天気です。ステージングだそうです。でもこれは私の好きなエージェントさんの仕事ではないと確信です。ちょっとテイストが違う。綺麗ですね。こちらがキッチンでございます。別アングルからあちらが入り口でございます。2階建てです。2007年築なので比較的築浅でとっても綺麗なんですよね、プアラニエステイツ。はい、床はね、このように、若干白木調のフローリングでございます。キッチンのエリアがタイルになっています。大型の冷蔵庫に給水器もついてますね。フルオーブンとキャビネット類もこれオリジナルだと思うんですけれども、綺麗ですね。うちと同じぐらいだな、築年数が。でも手入れですね、やっぱり。はい、こちらがキッチンからリビング1階部分でございます。とってもね、日本的というか大きさもちょうどよくて、綺麗な戸建てです。この空間は何ぞや、玄関ですかね、ガレージになってますね。あ、買い物したりしたらここにどかどか置けるのか。うわ、めっちゃ綺麗。私ここに住めますね。すごい綺麗です。はい、ガレージ、車2台余裕で入ります。今のね、このガレージの横の空間もちょっと気が利いてますよね。4ベッドルームの2アンドハーフバス、ちょっと見ていきましょう。1階部分でございます。まず1つ目のベッドルームですね。うわ、とっても静かでとっても綺麗です。あるあるですけど床はカーペットでございます。そしてこちらもあるあるですけれども、ミラードクローゼットでございます。今のベッドルームの横がこのようにバスルームでございました。ダブルシンクですね。とっても綺麗です。床はこのようにタイル張りでございます。で、こちらがトイレとシャワーですね。なんか今日多いな、これ。最近バスタブ取っ払いました系のちょっとシャワーでございます。はい、今リビングの横2階行く前のところにですね、ちょっと 2段ほどあって、中2階にハーフバスがあります。ですよね、1階にもやっぱりね、こうちょっとトイレがあるとゲストなんかも便利なんですよね。はい、というわけで今度はこのように2階部分に上がっていこうと思います。はい、2階に来ました。2階の1つ目のベッドルーム、綺麗ですね。めちゃくちゃ静か。はい、床はこのように、カーペットでございます。セントラルエアコンがついてますね。快適です。
階段からあの2階の部分ずっと全面同じカーペットですね。でこちらの、バスルームはタイルになってございます。めちゃくちゃ静かです。ここね、とっても静かな、住宅街でございます。こちらのバスルームにはバスタブがついてございました。あれね、セントラルの通気口だと思います。こちらが2階の2つ目のベッドルーム、3つ目ですね。全部でこちらには可愛らしいシングルベッドが2つ入っています。それぞれのお部屋ね、みんなあのように、ミラードクローゼットがついてます。はい、そして海側になります。最後の4つ目のベッドルーム、ステージングはこのようにソファーベッドが置かれてますね。床はずっと同じように、カーペットでございます。ミラードクローゼット、今これ2階のベッドルームからお隣の家なんですけど、この手前が敷地になります。今大きな欠点というか、ラナイがないこのお家。あちらが海なんですけどね、ラナイがないんですよね。こんなのってありなんだろうか。ハワイでちょっとラナイがないお家というのはちょっと珍しいかもしれないです。ちょっとお外のお庭の方を見ていこうかなと思います。どんな風になってるんだろう、ちょっと行ってみましょう。ここがさっき上から見たところですね。フェンスで囲まれてるのでワンちゃんとかね、遊ぶにはいいと思います。綺麗に手入れされた芝生、フルーツがたわわになってございます。ティーリーフとロックオール、ラナイがないんですね。この空間がありますけど、こちらは175坪、ちょっとハワイにしては若干小さめですかね。建物は全体で128平米ございます。2007年築ですので、比較的築浅でとっても綺麗な、お家ですが、ラナイがない、ちょっと珍しいですね。どのようになってるんだろう、ちょっとぐるっと回ってみます。あ、完全にフェンスで囲まれてますね。ワンちゃんとか遊ぶには最適だと思います。はい、というわけでこちらですね、コナの、市街から山側登ってきてすぐです、高台にございますプアラニエステーツというサブディビジョンにございます、4ベッド2アンドハーフバスの戸建てのご紹介でした。2007年築なので、とても築浅で、綺麗です。ラナイがないようです。というわけで、皆様最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。